始まるよ。洗濯機と壁の間に棚を作ります。これです。一旦完成品をお見せするため取り出します。この棚を作っていきます。以前使ってたものをうまく代用できないか試してみます。幅、奥行き、高さすべて違いますので作り直しです。寸法を取ってデザインします。合成を必要としないので板だけで作っていきます。
終了します。